うわ、100日で元カノ忘れる部屋作り第25話。扉の色が好きじゃなかったのでホワイトのリメイクシートを貼ったんだけど、なんかオフィスっぽくなってしまってイメージと違ったので剥がすことに。ここでまさかの勢いでこけてシートがバリッと。貼って剥がせるって書いてあったのに、マジか。チャット GPT に泣きついて剥がし方を聞いてみることに。なるほど、ドライヤーで温めながらゆっくり剥がせばいいらしい。これなら綺麗に剥がせる。皆さんは僕みたいな失敗をしないようにドライヤーを使って優しく剥がしてください。結論、貼って剥がせるリメイクシートでも優しく剥がさないと後悔する。あとちゃんとサンプルをもらってから色を決めましょう。次回、この扉を理想の色に変えていきます。